皆さんこんにちは、英語社長の関大です。本日は第1回全国笛選手権が開催されます。鉄道で発車の際によく使われる笛なんですけれども、どのような笛が一番音色が美しいか、また鉄道に適しているのかというところを本日ナンバーワンを決めていきたいと思います。非常に僕も楽しみです。今回は笛の選手権ということなんですけれども、よく鉄道で発車の際とかにはよく笛が吹かれているというイメージを持たれている方もいると思うんですけども、実際にまずですね、この笛はどういう時に使われているのかというところで少し紹介したいなと思ってるんですけども、まずこの笛というのはですね、基本的には発車ベルがない駅に使われます。発車ベルがない駅で使われます。例えばよく地方の線路とかに行きますと無人駅とかありますけれども、発車ベルがない、そういった時には電車が発車いたしますよということをですね、乗客の方に知らせるために車掌は笛を吹くわけです。またですね、日中時間帯ですとか通勤時間帯などの混んでいる時間などでもドアが閉まるという換気の意味合いでも使われることがあります。鉄道員の方はですね、こういうような形で笛を使っているわけなんですけども、今回この笛、さまざまなプラスチックですとか金属ですとか、いろいろスポーツタイプとかいろいろあると思うんですけれども、実際にどの笛がどのような音を奏でるのか、そして実際のこの鉄道場面でどのような笛が一番適しているのかというのをですね、勝手に選手権をしたいと思っております。ですので別にこの結果がどうのこうのというわけではないんですけども、英語社長関大として僕が一番ちょっとしっくりくるなというものをですね、ナンバーワンを決めていきたいと思っております。では皆さんも一緒にですね、どの選手がどういう音色を奏でるのかっていうのを一緒に見ていっていただけたらなと思っております。ではよろしくお願いいたします。それでは改めまして選手の紹介です。まずエントリーナンバー1番はこの方です。スティックタイプの非常用予備校笛さんです。今こちらに出ておりますけれども、このスタイルが非常にスマート、そして子どもたちの登下校などの安全のためにもコンパクトで、そして使いやすい形となっております。果たしてこの予備校笛がどのような音色を奏でてくれるのか、非常に楽しみであります。続きましてエントリーナンバー2番、プラスチックタイプの予備校笛さんです。この予備校笛さんは非常に軽量です。プラスチックタイプですので非常に軽量です。また強度も非常にありますので、さまざま使う場面が多いかと思います。このプラスチックタイプの予備校笛さん、どのような音色を奏でてくれるのか非常に楽しみです。そして続いて金属タイプの予備校笛さんです。実に見るからには美しいフォルム、鉄道にぴったりのタイプの予備校笛かなとスタイルからは見て取れますね。実際にテレビなどでのイメージでも鉄道員の方はこのような金属タイプのホイッスルを使っている方が多いのではないでしょうか。非常に今回の競合となるでしょう。そしては次に紹介いたしますのが、このスポーツタイプの予備校笛さんです。見るからに派手なスタイルでですね、すごい音を奏でてくれるのではないかと思っておりますけれども、他の方にもその音を聞かせなくてはいけませんから、さらにですね存在感があるのではないかと思っております。非常に楽しみです。そして最後のエントリーナンバー5番、リコーダーさんです。これは小学校から皆さん使い始める音楽の授業では欠かせないアイテムの一つとなっております。このリコーダーさんはですね、小さい頃から笛といったらドレミファソラシドということで奏でてきますけれども、実際にこれが鉄道の発車の際の笛の音色としてはどのような形で活躍するのか非常に見ものです。ただいまご紹介いたしました5つの笛の中からナンバーワンを決めていきたいと思います。これは勝手な僕の車掌経験十数年の中で、あ、この笛意外と使えるんではないかというような観点も入っておりますから、温かい気持ちで見ていただければ幸いです。それでは実際に始めてみましょう。
それではエントリーナンバー1番、このスティックタイプのですね予備校笛となります。実際にこのタイプ結構軽いんですけども、どのような音が出るのか非常に楽しみです。ちょっと簡単に、これ非常に高いですね。高くて細い、音が細いですね。ちょっとこれでちょっと発射の際に使う音色っていうかですね、そんな感じのタイプで、ちょっと僕の経験からやっていたような感じで吹いてみたいと思いますけども、それでは発射いたします。ちょっとこれ切れないですね。切れないので、ちょっとそのまま高い音がずっと続いているような感じで、ちょっとキーンという形でですね、ちょっとあまり、はい、適さないかなと思いますけども、非常に善戦してくれました。続いて2番目の登場はプラスチックタイプのホイッスルですね。中にはですねコルクも入っていて、ちょっとカタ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 と音がすると思うんですけど、ちょっとこれがですねどのような音がするのかということで、実際にやってみたいと思います。軽い、発射いたします。これまだコルクがうまく回ってないのかな。ちょっと音があれでしたけど、もう一回やってみます。あ、こんな感じですかね。ちょっと今初めてだったので、ちょっとコルクの感覚であれでしたけれども、まあこのような音が出て、まあ意外に使えそうですね。これは第2番目、このプラスチックタイプの予備校笛さんでした。はい、続きまして3番目の方です。金属タイプの予備校笛さんです。見た目はですねもう非常に鉄道員っぽいですね。もう鉄道員といったらこのような笛を使っているのではないかというようなイメージがあると思うんですけども、まあ、ここで実際にコルクも入っていてですね、まあ、コルク中に見えますかね、コルクも入っているんですけども、ちょっとピントが合わないかな。一応まあ音もですねこんな感じでありますので、ちょっとやってみたいと思います。それでは発射いたします。うん、ちょっと金属っぽくこんな感じになりましたけれども、意外にですねこのタイプのものをですねちょっと多いかなと思いますね。こんな感じで、うん、ちょっとしたかすれ具合もいいかもしれません。はい、それではエントリーナンバー4番、スポーツタイプの予備校笛です。はい、実際にですねこんな黄色とグレーのこんなカラーなんですけども、かなり派手なんですが、まあ実際に鉄道の発車の際に使えるかどうかというのは、これからですねちょっとやってみたいと思いますので、よろしくお願いいたします。うん、高い。やっぱりですねこれサッカーとかそういうスポーツの時にちょっとファールした時とかに吹くといい、やっぱりいいですね。ちょっとこれ高い、うん、なんかそんなようなイメージでどうかなというところです。はい、そして最後のですね登場はこのリコーダーです。まあ実際にですねこれ普通の音色もそうなんですけども、どのような形で対抗するのかということですけども、一回これで吹いていただきたいと思います。試しにですね、いきます。ちょっとこれ、はい、せっかくこれちょっと穴がいっぱいありますから、ちょっとそれっぽい音色をちょっとやってみたいかなと。ちょっと語尾っていうか最後うって上がるような感じでちょっと調整してみたいと思います。はい、よしよし、ということで、リコーダーはですね、まあ使えなくもないと思いますけれども、非常に難しいということが分かりました。はい、音楽のプロであればですね、最後のピーというような音色にですね奏でる、カスタマイズすることはできるかもしれませんけれども、まあ今の僕の能力ではできないことが分かりました。申し訳ございません。はい、ありがとうございました。5つのですね笛に登場していただいたんですけども、第1回全国笛選手権はですね、みんないい戦いをしたんですけども、僕はこの方にナンバーワンを差し上げたいと思っております。それは
エントリーナンバー2番プラスチックタイプの呼び込みさんです。なぜかというとですね、ちょっと吹いた感じなんですけども、非常に使い勝手がいいですね、音がしていてですね、実際にこれが、ね、僕は現役の時に使っていたこのプラスチックタイプの呼び込み笛なんですけども、これが白いタイプで、はい、あったんですけども、これでいつも使っていました。これ実際にですねという感じで結構使っていたので、いい音がしっくりくるような、自分の中でこれ落ち着いてきたところなんですけども、まあ、すごいですね、これ1個持ってるだけでかなり何年も使えるなというように思っております。金属タイプの結構いい音がしてたと思うんですけども、金属タイプの笛っていうのはちょっと結構ですね、薄いところもあって強度が非常に弱いと。で、少し鉄道員の方とかはよく腰とかにですね、いろいろそういう笛だとかつけている方もいますし、まあ、首から下げている方もいますけれども、まあ、そういったところでずっと外に出していたりとかすると、ちょっとした拍子にぶつかっちゃったりとかするんですよね。そういう時に変形しちゃったりだとか、もうすぐですね、壊れてしまうと。で、そういった長年のですね、その使用していくですね、耐用年数だとかも全て、含めて考えると、そのナンバー2のですね、プラスチックタイプのこの呼び込み笛が、まあ、非常に良かったのではないかと思っております。僕もこれ現役の時代の時はすごい何年も使ってたんですけども、もう最後までですね、引退してからもこのように健在でですね、いい音を奏でてくれたわけなんですけども、まあ別にこれは英語車掌の特別企画ということですので、全ての鉄道員さんがどうかということではありません。もう僕の主観で決めさせていただきました。このようなプラスチックタイプの予備校笛なんですけども、音のですね、高さはやっぱ金属の方が高いですけれども、注意喚起をする、発射するよというようなことをですね、伝えるためには非常に効果的。もうボリュームもですね、結構高いところまで行っても音割れしませんし、中にもコルクも入ってますから、本当にいい音がするんではないかということで落ち着きました。まあ、実際にプラスチックタイプのそのホイッスルは100円ショップと言われている100円均一のお店とかでも売ってますし、そういうところでも簡単に手に入りますので、本当にですね、そうこういった鉄道の関係で例えば余興をやるだとか、そういった楽しむ時でもですね、この車掌さんの笛の音を出すには結構いいなと思ってますから、こういったものをですね、このアイテムをちょっと吹き方もですね、ポイントがありまして、よく聞くのはそので一回こうムーンって上がるような、この N 字を書くような感じですよね。このような形の吹き方もですね、練習するとよりその車掌さんに近い音が奏でられるのではないかと思いますので、もしこの笛の吹き方をですね、参考にしてみたいなという方はですね、ぜひ100円均一の店とかでも売ってますから、チャレンジしてみてはいかがでしょうか。今回はこのようなそのホイッスルですね、笛の比較ということでやってみたんですけども、このようなですね、ちょっとした企画も盛り込んで、この英語車掌チャンネルを盛り上げていきたいなと思っておりますので、引き続きよろしくお願いいたします。で、他の動画も結構上げてますし、また英語車掌ということですから、その英語に関する動画ももちろんたくさんアップしておりますから、そちらもご覧いただいて、学習の中でも役立てていただけたら嬉しいなと思っております。また、あと私事ではありますけれども、2019年9月にベレ出版さんより商業出版がされます。タイトルは、社内アナウンスに革命を起こした英語車掌の英語勉強法ということで、英語ですね、英語はメインとなっているんですけども、その僕が英語が全く喋れない状態から、どのようにこの英語車掌と呼ばれるようになったのかというまでをですね、時系列的に書いた本となっておりますので、もしよろしかったらご購入をお願いいたします。英語ダメダメ車掌から英語ペラペラ車掌と呼ばれるまでというような中身になっておりますから、興味のある方はよろしくお願いいたします。今日もご覧くださいましてありがとうございました。引き続きですね、チャンネル登録とツイッターのフォローしていただきますと、最新情報とか僕のが普段思っていることをつぶやいたりしますので、引き続きよろしくお願いいたします。ではまたお会いいたしましょう。ありがとうございました。バイ。